それやっぱなんかライブ好きだなって思う。あと、湊アクア。湊アクア好きだな。ミナとアクア激推しは今に始まったことじゃないだろ、みんな。結構ね、あの、夏色祭りを知ってる人なら知ってると思うけど、祭り結構ずっとね、やっぱミナとアクアなんだよなーって言ってるからね。はい、はい。アクタンのこと好きすぎ？アチシのこと好きすぎ？でもアクタにね、好き好きするとね、ああみたいな、惹かれますからね。アクタのライブどこが良かった？いや、もうさ、あの、そうなんです、全部って言うしかないけどさ。全部ではあるんだけども、あれだよね、やっぱさ、前回はオンラインライブだったじゃん。で、なんか、今回はオフラインで、やっぱ、何が一番良かったって、一番を決めるんだったら、あの、ミナとアクアが愛されてるところが、こう、なんだろう、見れたっていうのが、やっぱ一番良くて、祭り的にはね。なんか、なんだろうな。自分の推しが、たくさんの人に愛してもらえてるんだって思うと、少し幸せなんだろうなって思って、自分も幸せな気持ちになるみたいな。わかりますか？そこが一番良かったですね。一番は。なんかこの曲が良かったとかもあるよ。ね。だけどもだね。だけどもだけどだね。一番そのライブの中でどこが良かったですかって言われたら、もうそれはもう愛されているという事実。やっぱオタクなんだよな。オタクなんすよね。V に関してはオタクって言っていいなって祭りは思うんですよ。さすがにね。だって個人勢とかまで見に行ってんだよ。あの、なんか、なんだろう。まるまるちゃんオタクとかではない。っていうか言えない。けど VTuber という広き、こう、広いもので見たら祭りオタクって言えるわって思う。わかる？だってキズナアイちゃんのデビューから見ててさ、ね、そこからさ、ずっと V の歴史全部をほぼっていうか全部を見に来ているわけよ。まるまるちゃんデビューしたとか、そう、キズナアイちゃんとか、シロちゃん、未来、あかりちゃん。んで、あの、ルナちゃんからもうみんなこう見てって。ねえ。いろんな V を見てきましたよ。デビューから引退まで。甘いものから苦いものまで。酸っぱいものも。いろんなものを見てきて。だから V オタクって言っていいのではないでしょうか。何をしても不器用で。何かとミスしてばっか。トゥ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 。